初夏の晴れと日々下がり、私は生まれたと聞きました。母親の喜びを大変だったと聞きました。ただまっすぐ信じる道を歩く目をしと願い込めて、悩みに隠れにこの名を私に聞けたと聞きました。我が家はあの頃からやはり裕福な方ではなく、友達の持ち自転車を羨ましがってばかりに少し困ったような顔で、ごめんねと繰り返すが母の隣でいつまでもいつまでも泣いたのを覚えてます。甘よあなたは私の全てを知り、全てを知り、全てを包み込んで励みをせずに何も変わらず、あなたを愛してくれ。